大きな鍋にね。ありがとう。ばらまいたバッキー4000両。そんな身勝手な方、どこにもありますな。待ってください。そりゃあ来年の金もんで食いもんでねえだ。こっちを持ってこい。これは今月の売り上げ。わしの名前を使って相当儲けておるんじゃろう。もう少しなんとかし